はよう、ジェームズ・モリアーティ教授。早急で永久なる旅路途中の巨大な岩よ、我が召喚に応じよ。隊長の部屋に照準を合わせよ。冗談だよ。ごほん、いくら隊長でもレディーをどうもてなしたらいいかくらい。ありがとう。私は中央庁の特使とかではないし、こんなささだの暇つぶしよ。言ったじゃない、私にとってはあなたが面白いの。それに外のブラックゲート、実は大したものじゃないんじゃ。でも星がはっきり見えないんだもの。そっけないんじゃなくて、ただ運命はもう決まってるってだけ。私たちにできることは何もないの、ゴミ。あ、隊長、ごめんね、噛んじゃった。文字通りの意味だよ、隊長。もし変な本ばかり見て国語の勉強をしているんじゃなければ、私が言う言葉が理解できるはずだよ。運命は神様が振ったサイコロみたいなもの。地面に落ちるまで、普通の人は結果がわからない。でも実際には振り出された瞬間の速度、角度、風速、温度、湿度などの外部要因で、最終的な数字は決まってしまっているの。先生術さえできれば、あなたも神のサイコロが地面に落ちる前に、その数字がわかる。あなたに褒められてもちっとも嬉しくないけど。それは無理だよ。運命はもう決まってる。明日が世界の終わりだ。どうやら体調はこのところずっとバカになる薬でも飲んでたみたいね。こんな喜んで、体調。もしそのまま飲み続ければ間抜け界のナポレオンの称号を手に入れられるわよ。絶対の保証はないよ。でもどうってことないよ。私の人生には後悔も心残りもないし、可愛がってくれるおじいちゃんがいるし、美味しいアイスを食べられたし、東方古外で幸せに生活して役に立つ先生術、それに隊長とも出会えたし、私は後悔も心残りもないんだ。あなたと一緒に進む道が、その固い頭を使って自分で考えなさい。世界の終末の前にわかるといいんだけど。ところで、いつになったらお茶を入れてくれるの？